お尻拭かれてゴリっぽくないんですか？ごめんなさいね。ちゃんと柔らかいんですし、お尻拭いてあげないとね、綺麗にでしょうがでしょ。うち逃げられないんだよ。どうしたの？明暗に服これからですよ。戻っといでな。2回で食べますか？お椀を食べましょうね。1回で食べるか2回で食べますか？悩んでるか？
ご